はいどうも、ゴッツチャンネル GT ワークです。以前ポータブル電源が欲しいなと思ってインターネット探してたら1536W時で54,000円っていうめちゃくちゃ安い電源見つけたんですね。で前回までね、それ購入して実際に実用量測定してみたり、インバータ接続して電流の波形測ってみたり、家庭用のエアコンが何時間動かせるのかって測定してみたり、そもそも電子レンジとかいろんな家電動くのかどうか実験してみたり、激安のソーラーパネルつないでソーラー発電できるのかっていうのを実験してみたり、いろいろやってきました。でいろいろ実験してですね、全体的にいい結果が出てすごい満足してたんですけど、一つだけちょっと不満なところがあるんですね。そう、見てくれですね。まあ当初使いりゃいいやぐらいでですね、バッテリーとインバーターを結束バンドで縛って線つないだだけっていう形で使ってたんですけども、まあこれかっちょ悪いのもそうなんですけど、まあ使いづらいんですね。で一番問題はちょっと持ちにくいっていうところで、ちゃんとした持ち手がないんで、なんかこれ持ってると腰痛くなっちゃうんですよね。というわけで今回は、まあ、誰かに売るわけじゃないんですけど、製品と同じようなレベルまで仕上げていきたいと思います。あと強度が大丈夫なのかとかもちょっと実験してみたいと思います。でもしいきなりこの動画にたどり着いたよっていう方いらっしゃいましたら、ちょっと前の動画から見ていただけると話が分かりやすいかもしれないです。あと今回使ってる部品、詳細は概要欄にリンク貼っときますので、もし気になる方いらっしゃいましたら見てみてください。さてどんなものが出来上がるのやら。はい、じゃあまずは 3D 上でちょっと設計していくんですけども、バッテリーをですね 3D 化するとこんな感じになってますね。これにですねいろいろ部品をつけて製品っぽくしていきたいと思います。でまあ途中は省くんですけど、完成したらこんな感じですね。でこの真ん中の部分がバッテリーで、上の部分がインバーターですね。でちょっとこの状態だと分かりにくいんですけども、パカッと、端っこの方を切るとですねこんな風になっていて、で前の空いた空間ですね、ここに、まあ、表示器とかコンセントとか 12V のソケットとか電源スイッチとか、つけて、でここですねプラス 12V が出てるので、これ後ろにぐーっと引っ張っていって、この後ろのインバータのところにですねプラスをこうつけるような形で、マイナスはですねここに端子があるので、測定器のシャントを介してここにくっつけるような形にしていきたいと思います。でこれパッと見ると風が通るところが全くないように見えるんですけども、縦に切るとですねこんな風にフロントとリアにですね斜めに穴が開いてます。でこれなんで斜めかと言いますと、まあ雨とかパッとこう降った時にですね、単なる穴だったら中にこう水が入っちゃうんですね。でこういう風に斜めに掘っておくと、雨が来ても直接入らずにここに当たった雨がちょっと下に流れるような形になって、ちょっとですね中が守れるような感じになります。で今回一番欲しいのは取っ手ですね。じゃあ取っ手どういう風につけるのかと言いますと、こんな感じでですね前と後ろのケースをアルミのパイプで結んでですね、そのパイプに倒れるような取っ手を取り付けて持てるような形にしてみたいと思います。あ、ちなみにですねバッテリーの詳細寸法なんですけど、私がちょっと定規で測ってみた感じこんな風になってます。でこれがですね正面から見た感じの寸法で、こっちがですね横から見た感じの寸法ですね。でこれが真上から見た感じの寸法でですね、もしなんか自分でケース作りたいという方いらっしゃいましたら、まあ、この寸法を参考にしてですねなんかいろんなもん形作るともしかしたら簡単にできるかもしれないです。これあくまで手で定規で測定した値なのであんまり正確じゃないかもしれないですけどね。で今回肝となる部品がこの前と後ろのこのごっつい部分ですね。でこれだけ見てみるとですねこんな風になっていて、これ前も後ろも同じ形状です。でこれをですね 3D プリンターで印刷してパコッとはめて作っていくような形でやってみたいと思います。で今回の部品でかすぎて1回じゃ印刷できなかったんで、これ上下に分割してですね上半分下半分別々に印刷していきます。はい、ちなみにこれ印刷してる途中ですけども、よく見るとですね中ぎっちりプラスチックが詰まってるわけじゃないです。ウェハースみたいな模様が見えると思うんですけど、これですね 20% だけ中身が詰まってるような形になってます。
こうすることで、まあ、本体を軽くしたり材料節約したり、あとですね、衝撃が加わった時に中に衝撃吸収ゾーンができるんでですね、これでバッテリー本体を守ってくれることができるんですね。うん、しかしやっぱり今回物が出たいんで結構時間かかりそうですね。はい、これで4分の1個完成した感じですね。で、うん、12時間ちょっとかかってますね。はい、というわけで続けてですね、残りの3個作っていきたいと思います。はい、やっとこさ印刷が完了して4個部品が完成しました。じゃあまず上半分の部品ですけども、はい、こんな感じですね。風が通る穴がちゃんとできてるっぽいですね。はい、斜めにするとちょっと向こう側が透けて見えるような感じですね。はい、次は下半分の部品ですね。これですね、空気穴とか開いてないのでかなりシンプルな形状になってますね。で、横から見るとあれ、なんかこう全然色違うな、なんかツートンカラーみたいになってますね。なんだこれ。はい、原因分かりました。途中でこれ材料なくなったんで交換したんですけど、それの違いですね。同じ材料に交換したはずなんですけど、やっぱなんか品質が違うんですかね。ちなみにこの4個作るので、このリール1個全部使い切ります。ちなみにこれ1リール3000円ぐらいですね。うん、何はともあれちょっとこの上下の部品連結してみますかね。ちょっとこんな風に連結されるんですけど、おや、やっぱりなんか1箇所だけ色違って変な感じになってますね。で、4つ並べるとこんな感じなんですけども、左の方が後半部分で交換した後ですね、なんかテカテカしたツヤのある黒ですよね。で、右側の方は前半部分でなんかツヤ消しブラックみたいな感じで、個人的にはこっちの方が好きな色ですね。まあ、ともあれドッキングしていくんですけど、こんな風にですね、くっつきやすいようにデコとボコがですね、上と下にそれぞれ彫ってあります。で、交差も考慮していい感じにはまるように設計したつもりですけど、よいしょと、こうやって両方ちょっとセッティングしてグッと押すと入るはずなんですけども、よいしょと、お、あ、いい感じにパチッとはまりましたね。あ、こっちもいい感じにはまりますね。はい、これだけでもですね、十分に強度ありそうなんですけども、まあ、強度上げるためにですね、最終的には接着したいと思います。はい、で、ここで気になるのが、果たしてこんなプラスチックの部品でかつ真ん中こう継ぎ合わせてるようなやつで20キロ近くあるこのバッテリーを持ち上げることちゃんとできるのかっていうところですね。というわけでちょっとですね、強度確認するために測定してみたいと思います。で、これ20キロを部品2個で支えるので1個あたりまあ10キロ最低限持てばいいので、まあ、それ以上の力かけて壊れなければ問題ないかなと思います。でですね、動かないように机にしっかり固定していきたいと思います。はい、これでしっかり固定されましたね。ちなみに測定に使うのはこれハンディの重り測るやつですね。で、これちょっと前に動画で紹介した一瞬でテントのペグ打ちが完了するっていうドリルペグ、それの引き抜き強度を測るのに使ったやつですね。こんな風に下に物を引っ掛けて引っ張ると上に何キロっていう風に表示が出ます。これをですね、この部品の取っ手がつくところに引っ掛けて思いっきり引っ張って、まあ、何キロで壊れるかってやってみたいと思います。いや、壊しちゃダメか。はい、じゃあ準備できたんで引っ張っていきたいと思います。よいしょ、おー、結構重たいな。おいしょよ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 いしょ、おっと、これ無理だ。はい、で、何キロだったのかと言いますと、はい、だいたい 24.7 キロぐらいですね。まあ、これ以上はですね、机が持ち上がって測定できなかったんですけど、で、目標の10キロ以上あればいいよってことだったんですけど、まあ、だいたい 2.5 倍今耐えれているので、まあ、こんだけあれば全然問題なさそうですね。めちゃくちゃマッチョな人が高速で振り回したりしなければ大丈夫です。はい、次はインバータを分解します。で、なんで分解するかと言いますと、こいつのコンセントと電源スイッチだけ使いたいんですね。で、このインバーターがちょうど正面に来るように作れば、まあ、そのままいけるはずなんですけども、今回製品っぽく仕上げたいっていうことと、まあ、私の美的センスの関係上必要な部分だけフロントパネルに取り付けていきたいと思います。
でこれもちろん分解したら保証とかなくなりますし、そもそも変な改造すると危ないんでですね、自信ない人はやらない方がいいです。ちなみにスイッチと LED だけでしたら、こういう風にですね、もともと延長できる部品がこれ付属してます。なので分解したくないっていう方はこれを使うのも一つの手かもしれないですね。はい、見えてるネジ外すとですね、こんな風に中見ることができます。さすが 1500W 対応だけあって、ごっつい部品がいっぱいついてますね。で今回はそういう複雑なところはいじらずにですね、コンセント挿すとこだけ引っ張っていきたいので、これをですね裏から取り外して、この配線をですねちょっと延長したいと思います。これ横つまんでですね、後ろから押すと簡単に取り外すことできます。あ、こんなとこにヒューズ発見。これ前の動画で紹介した時に使い道のないヒューズが入ってましたよって言ってましたけど、分解してこれ中見るとヒューズ交換できるようになってますね。でこのヒューズ交換するには分解しないといけないので、メーカーももう分解されるっていうことを前提で作ってるんですかね。はい、では早速延長していきたいと思います。で延長するんでですね、まず途中でプチッとちょん切ります。はい、切るとですねこうやって取り外せるようになっていて、こんな感じですね。でこんな風にですね、端子がここに刺さっていますので、これから外してですね、延長した後もう一回つけれるようにしていきたいと思います。はい、では切ったところはですね、ハンダ付けでくっつけていきます。まあ、高温で鉛を溶かしてそれでくっつけるっていうやつですね。で今何してるのかと言いますと、切った切り口にですねこうやってハンダを染み込ませて下準備してるところですね。こういう風にあらかじめ染み込ませておくと、後でくっつけるとき楽ちんになります。はい、じゃあ次は延長する側の線ですね。 KIV2SQ っていうやつですね。で SQ っていうのは断面積のことなんですけども、今回 2SQ っていうことなので、2平方ミリメートルの太さの線が入ってますよってことですね。ちなみにこの太さの定格電流27アンペアですので、 100V だと 2700W 流しても平気ですよっていう線ですね。これもですねホームセンターに行って測り売りしてもらうと 1m100円ぐらいで売ってます。じゃあこれをですね切って同じようにハンダ付けしていきたいと思います。はい、で繋いだところはですねそのままむき出しにしとくとショートしちゃうので、このチューブをはめておきます。これ熱収縮チューブって言って、温めると縮んでですね動かなくなるっていうやつですね。はい、一通り配線が終わったらこんな感じですね。熱収縮チューブだけだと薄いので、ちょっとビニールテープを追加で巻いてたりします。はい、でこっち側がコンセントのプラグに差し込む方ですね。はい、これで延長できるようになりましたので、フロントにコンセントの差し口を移動することができますね。はい、次はスイッチの移動なんですけど、これ裏からよく見るとですねスイッチ完全に基板にハンダ付けされてて、これ取れそうにないですね。ただこれ調べてみると、このスイッチがつながってるところをオンオフしてるだけなので、これ別のスイッチに延長していってですね付けたいと思います。はい、というわけでこの裏の端子のところに線を2本ハンダ付けしていきます。はい、これでいい感じにつきましたかね。うん、引っ張ってもびくともしなくていい感じですね。じゃあこれでですねもう中をいじる作業完了しましたので、これ組み立てていきたいと思います。はい、こんな感じに線が出てきた状態で完成ですね。はい、次は電源線の接続ですね。でプラスはもともと遠いので、この長い線でビヨーンってつければいいんですけども、マイナスはですねこの距離が近い&この電流測定に使うシャントっていうのを間に挟まないといけないので、
すごい微妙なレイアウトなんですね。でこの近距離のために線をわざわざ作るのもちょっと微妙なので、銅の板を使いたいと思います。で銅の板を使って配線するときは、まあ、業界用語でブスバーっていうんですけども、この1ミリの板だと幅3センチが2枚重なっていれば十分に大丈夫っていう計算になりますので、いい感じに切っていきたいと思います。でこれノコギリでわざわざちょっとずつ切っていくの大変そうだったので、これリューターっていうやつでですね、表面に傷つけてクリクリ曲げたら折れるんじゃないかなと思ってやってみたいと思います。よし、こんだけ傷つければペキッと折れますかね。よいしょ。あれ、なんか全然こいつ頑張るな。あ、ダメだこれ、なんかどんどんベコベコになるだけで全然折れないですね。はい、もう姑息な手段使わずにですね、もうサンダーでガッツリ切ってしまいたいと思います。よし、ここまで切れればもうすぐに折れそうですね。よいしょよいしょ。あ、こうやってクリクリすれば、あ、取れた。はい、なんかめちゃくちゃ苦労しましたけど、これでやっと1個目ができましたね。じゃあこの要領でですね、あと3枚切って、あと必要なところに穴開けていきたいと思います。はい、まず1箇所目が完成しましたね。1箇所目はですね、こういう風に L 字にして方向を変えながらネジ止めできるような部品にしています。じゃあ早速本体に取り付けていきたいと思います。はい、こうやってですね、本体の方に付属のネジでクリクリっと回して固定して、はい、本体の方に取り付け終わったら、今度は電流測定するためのシャントですね、これを取り付けていきます。うん、これでシャントの方も固定できましたかね。うん、ネジ止めだけあってやっぱりしっかりくっついてますね。さて次はインバーターとシャントをつなぐこっちのバーも作っていきたいと思います。はい、このネジを締めれば完成ですかね。こっち側の方がね、途中変な経路になって折り曲げ回数が多かったんで作るの大変でした。はい、上から見るとこんな感じですね。ちょっとくにゃくにゃくにゃって曲がって段差を避けているような形になってます。これでマイナスの方の配線は完成ですね。はい、では次はですね、このごちゃごちゃした配線一体どういうふうにつないでいるのっていうのを説明しようかと思ったんですけども、ごめんなさい、時間なくなっちゃった。というわけで次回は細かい配線図の解説、本体の組み立てから完成まで、あと完成したら実際に使えるのかどうかの動作試験と、さらなる強度試験とかもやってみたいと思います。はい、これからもですね、この続きとか他にもいろいろ面白いもの作っていこうと思いますので、もしよかったらチャンネル登録の方よろしくお願いします。あといいねボタン、これだけがね、動画を作る上で唯一の心支えになりますので、ぜひよろしくお願いします。あとインスタ、ツイッターもやってますので、もしよかったらそちらの方も覗いてみてください。それではゴッツチャンネル GT ワークでした。